皆さんこんにちは。今日も街中の園からです。大雨でキュウリが全滅です。キュウリ全滅ですね。オクラさんはね、いい花を、綺麗な花を咲かせてます。綺麗ですね。なんかこんな花が咲くんだっていうぐらい綺麗な花ですね。で、まあ正直スイカさんとか幕張さんはもうやっぱり売り系ダメですね。ダメ。売り系はもう 大雨でちょっともう全滅状態ですね。で、そうですね。トマトはですね、結構大量に取れましたけど、ほら、まあ、お隣さんを見ていただくと分かるように、まあ、私も、売れたやつは全部取れましたから、トマトね。ミニトマトは結構収穫ありました。それから、ピーマン。ピーマンもね、結構ね、もう取れました。すごい量取れます。今日はね、ナスビも1本取れましたんで、いい感じですよね。まあ、ちょっと結構ね、入ってるでしょ。ただね、トマトはね、こんな感じでちょっともうなんていうかな、腐れて寸前なんで、まああんまりよろしい状態ではないです。ただ食べれないことはないと思います。なんて言ってもここは無農薬ですから。おお、うちのナスはあんま育ってないけど、他の方々のやつは結構いいですね。うん、うわ、トマトね。ほら、もういい。たくさんなってますよ、ミニトマト。素晴らしい。まあ、うちもね、まあ、ぼちぼち、なってます。まあ、1年目っていうか、なんで、でも農業難しいですね。大雨とか。まあどんな商売も一緒ですけどね、まあ、農業だけが難しいわけではないんですけど、綺麗でしょう。ミニトマトのこのね、しっかりとトマト取れますからね。はい、はっきり言ってこんな状態です。長靴で来てくださいね。綺麗ですね。私は200円で、100円だかな。ちゃんと靴カバーしてます。これしないとね、靴がぐちゃぐちゃになるんでね、それはちゃんと選んで買いました。はい、まあでも収穫があってよかったですね。全然収穫がないと寂しいですけどね。こうやって少しでも収穫があるとまた次につながりますから。まあね、野菜は育つけど雑草の方が余計育つという、まあそういうジレンマですね。野菜も育つけど雑草も育つということで、今日はこの辺で終わります。あれ。